局一番原始的なね、元に戻ったんですけどね、最初はもういろんなことをやって、ダメでしょうがない。じゃあなんかこうセットにあるね、ものを誰かが持ってきたんですよ。要するにイントレっていうね、大きい組み立て式の高く、カメラの高いとこから取れるね、組み立て式の台を、その台の上部、平らになってる蓋みたいなもんなんですけど、それを持ってきて、これでこう上げたらこのぐらいは浮くんじゃないですかって言って、それでじゃあみんなでやろうかっつって、そこへ行くつくまでがね大変でしたね。いろんなね、ただ単な飛び上がってやるとか、ジャンプとか上に取っ手をつけてそこに飛び乗るとかね、で昔ホッピングみたいなのがあったんですよね、であれでやるとかね。それからあとこう昔スプリング、ベッドで使うスプリングありましたよね、あれを靴にそれもそれは大変な、こう祝いつけて、それでりんちゃん飛べよみたいなね、そんなこともやりましたしね。結局ねみんなうまくいかなくて、で最後にその箱をねみんな四隅一人ずつ持って、で123であげようっていう、それがね非常に原始的でしょ。でも一番それが効果に、それがいいっていうことになって、ただ全員がそうですよね、4人の息が合わないと、斜めになると俺も落っこちるんですよね。その落っこちるのが何回もね落ちましたね。でもう途中でね高野さんにね「高野さんこれ一回取ってバックカットにしてそれ使えばいいじゃないですか」って言ったことあるんですよ、高野さんで。いやこれはね撮影の最後にみんなの息を統一してで123って持ち上げてウルトラマンが帰るんだと。そのシーンは毎回違うんだと。だから毎回このシーンだけは大事にしてやろうねって言われてね、そうかと思いましたけどね、俺はその度落っこちるんですよ。それはでもだんだんうまくスタッフも慣れてきてっていうわけでもないんですか。慣れそうになって変わる、いつもね同じ人とは一緒なんですよ。毎回同じ人じゃないですからね、そういう意味ではね。でもまあ最後の方はねもう慣れてきて、やっぱりね123で持ち上げるとね1メーター以上になりますからね、そこから落ちるんですからね、結構なダメージありましたよ。それは危険です、そういった原始的な最後のねシュワッチって帰る、あれが伝説的なカットになったんですけどね。そうです。それにはねみんな血が出るような努力をしましてねもう今ならトランポリンみたいなのがいいのがあるじゃないですか、昔はなかったですからね、そうですね、またそういう意味で、あとは今やってるこう中国やなんかでやってるこうロープでこう、そうですね、ワイヤーアクションっていう。でもそれもやっぱり相当崖のあるラッパのあるスタジオでないと、そんなのね昔あればまた違ったんでしょうけどね。だからそんなことで飛び去るシーンっていうのは本当何秒なんですけど大変でしたよ、そういう意味ではね。でもその毎回撮るっていうところがやっぱりいいですね。その時その時の、やはり役者さんといいますか、古谷敏さんの、そのウルトラマンとしての思いが戦いを終えたのあるわけですからね。でみんなスタッフたちがね、これが出ると最後だと、これで終わったんだっていう感じになる、みんな全員がよかったねになるから。僕の方もねやっぱじゃあ最後はやっぱり全部違うんだから、それなりに
考えていかなきゃいけないんだなっていうので、納得したんですけどね。戦いのね、それぞれの怪獣との個性も、相手役のことも思って、どんな戦いだったかということも含めて気持ちを入れての飛び去りです。そうです。だからそれがね、見てる子にどういうふうにね、響くかっていうね、毎回同じ格好じゃしょうがないでしょっていう、そんな発想からこの飛び去るシーンがね、で、それがやっぱりいいことなんでしょうね、セブンにもつながったし、そうですね。これは円谷プロの伝統にお約束の、原始的なね、お家芸でしたね。カメラもちょっと下げるんですよね。その辺はやっぱり、佐川さんとかね。そのタイミングですよね。清さんのタイミングですよ。そうすると倍のスピードで飛んでいくことになりますからね。上がるのと。そういうことです。素晴らしいです。その辺のやっぱりね、だって撮る方だって、もうバックカットでいいよ、なりますからね、普通ね。だって同じことなんだからさ。そういうようなことで、ある程度みんな納得してやりました。なるほど。で、ちょっと余談のおまけのお話なんですけども、そのバラージュの青い石の特撮セットのスチールで、だと思われるスチールに、円谷一監督が映り込んでるといいますか、ちゃんと有名な一監督のスチールがあるんですけども、佐川さんが腹ばいになって、カメラがあってね、佐川さんがいて、後ろで、はじめさんがこういう形で、あった。見たことあります。これは宣伝用なんでしょうか。なんか僕、ミニチュアのね、壊れているような破片を見ると、バラージっぽいなと。確かアントラーの同じ近くのベタ焼きにあったような気がするんですけど、フィルムの。あれは、はじめさんのあれじゃないですか、プライベートのそういう可能性シールじゃないですか。可能性はありますよね。だって、すごい笑顔でやってるじゃないですか。あれは本番の顔じゃないし。なるほど。あれはやっぱりちょっと。と僕は思いますけどね。で、バラージュのセットで、来てるか来てないか、その辺は僕はあんまり記憶ないんですけど。っていうのは、やってる時はもうみんな来てますからね。いろんな方がね。それいちいち僕見てるわけにいかないしね。で、はじめさんの笑顔、あれはでも仕事じゃないですよね。気がしますね。宣伝用のスチールの可能性はありますよね。あんな綺麗に現場で撮れるっていうのも。そりゃそうですね。現場の切り取ってるというよりは、ちょっとポーズを切っ取ってもらったって感じが、なんとなくしますね。佐賀さんもいい顔で映ってますしね。佐賀さんもだから、張り切ったじゃないですか。あれ、本番前のカメラ覗いてる顔とやっぱり違いますからね。僕としてはそうかなと思いますよ。なるほど。ご覧になってる方でね、実はっていうご存知な方がいらっしゃったら、そうですね。ぜひぜひコメントいただければと思いますということです。コメントください。面白いと思います。ぜひぜひ。そんなことで、ある程度、アントラはいい作品でしたよね。そうですね。本当にウルトラマンの世界観がすごく広がる話ですね。家督隊も海外にそういった調査に出かけるというワールドワイドに広がりますし、なおかつ東宝の谷口千吉監督の祈願城の冒険という映画のオープンセットが使えたっていうのはすごいですね。生田オープンにあれが残ってたからっていうところからの発想で使わせてくれたっていうのがね、すごい東宝グループというかウルトラマンと円谷プロと特技プロダクションと東宝とのそれと、30分のねテレビでゲストにねユミさんが来たっていう、これも当時ユミさんはすごい女優さんでしたからね、その方がゲストであそこに来たっていうのはすごいなと思いました。やっぱりこのウルトラマンの豪華さといいますかね、それでなおかつチャータムというユミさんの演じたあそこのね王女様が祀っている
ノアの神の像があってという、それがウルトラマンの姿をしていてっていう、もう非常にそのミステリアスでびっくりするんですよ。あれ初めて見ると。いやーでも、あれはゲストとしては豪華でしょノアの神にはカラータイマーなかったですよね。そうですね、なかったですね。まあ、だからそのカラータイマーがこう、玉になってるのかなって感じもしますけど、ああ、そういうことね。発想としてはですけれども。はい。でもまあ、いい作品でしたよ、野中さんとしては。そうですね。ですからなんかウルトラマンが過去にも地球に来ていた。それはウルトラマン本人なのか、似た同じ種族なのかわかんないですけれども。あれでね、なんかすごくこう、夢が広がるんですよ、あのエピソードで。いい本じゃないですからね。そうですね。そういう意味ではね。はい。野永さんも書いてたんですそうですね。南川龍名義の、はい、脚本も執筆されてますし。よかったですよ、そういう意味ではね、野永さん、監督としてね、やっていらして、そういういい作品に、やっぱりウルトラマンを持てられたってことはすごいことですよ。はい、ね。ということで、はい、今日はアントラーのお話を伺ってまいりました。はい、ありがとうございました。ご覧の皆様いかがでしたでしょうか。この動画について、ぜひよかったら高評価、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。引き続き、古谷さん、ビンさんのお話、今後も続けていこうと思いますので、皆様応援よろしくお願いいたします。お願いします。よろしくお願いします。